改めましてこんにちは、ライムです。はい、今回はねフェニックスのオートバトルでまあクリアという動画になってます。まあ見てもらった通りですね、まあバトルスピード5で安定します。全然上ですね。はい、まあ、やっぱ覚醒の登場がかなりでかいかなと思いますね。はい、基本的なあの構成としてはあのフェニックスのね、先日14秒台のフェニックスのクリア動画を上げたんですけど、基本的な構成はあちらとあまり変わってないですかね。変わった点といえば、ティータンがね、まあこれ奥義いなかったな、奥義持たせてる意味ないんですけど、あの超絶ティータは、奥義ではなく超絶を使っていくと、はい、あの日の思い出使って、あとサファイアブリッドしていくだけですね。で、雷神モードのレコマタやティーダに装備させて、まあ、ティーダ覚醒持ってないので、ティーダで、まあ、ファブラガーディアンを使っていくというような流れにしてます。はい。で、バッツと決まりは、まあ、あれですね。火力出すために、まあ、覚醒をしてひたすらもう、浴びれんだという流れにしてます。で、まあ、重要なやっぱ、バッツと決まりの火力をね、どれだけ出していくかってところなので、はい。で、もう追撃にはあんまりこだわらず、まあ、オートバトルでね、安定クリアっていうところを目指したいので、魔法剣アビのダメージアップと、あと、キマリリンもこの槍ダメージアップとかにしてます。はい。これやっぱ結構重要だと思いますね。はい。まあ、そんなところかな。あと、まあ、やっぱり気をつけるとき、点は、オートバトルなので、左側のアビを、優先的に使うっていう使用上ですね、怒りを2の怒りと、あとまあうららに関してもそうです、フェイス側を2回のやつ、精錬度1のやつとかあえて持たせてあげて、まあ使い切ったら次のアビに行くようにしてあげないとオートバトルではダメですね。はい。でうららもね、あのケアルじゃなくてルナリバイアにしてます。ルナリバイアを使うことによって、まあ、ゲージが溜めやすいってところがあるかな。ルナリバイアのゲージが100溜まって、かつ90か。90溜まって、弱点で 1.5 倍になるので、135溜まるのかな。はい。なので、ゲージをちょっと溜めやすくするっていう観点で、ルナリバイアにしてます。別にここ多分、ケアルジャでもいいのかなと思いますけど、別にケアルジャ使う必要がないんで、正直。全然超絶だけで間に合うので、回復が。はい。と、まあ、そんな感じです。で、あとはメイン魔石が、ジオスゲイノ。と、あと、マーディーン、ファムフリート、クラーケン、マーディーンという風になってます。やっぱ、マーディーンのね、ヒールアップとか結構やっぱ好きですね、僕。リジェネガの回復量が、ね、2300になったりとかもするので、まあ、安定度で言ったらやっぱり欲しいな。ヒールアップとか、マインドアップは結構好きですね、僕。はい。まあ、この動画だとそんなにそのマインドアップの方は関係ないんですけど、ヒールアップさえあればって感じなんだけど、はい。結構安定します。やっぱ回復量、ライズパワーもあるので、HP はね、高く保っておくに越したことはないので、はい。まあ、そんな感じですね。フェニックス、やっぱもう覚醒が出てから、もうオートもだいぶ楽になったんじゃないかなと思います。また別のね、マセキ動画でオートもね、どんどんアップしていこうかなと思いますので、そちらもぜひよろしくお願いします。といったところで、今回の動画はここまでで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。